皆さんこんにちは。ゆっくりです。本日は怖い話詰め合わせパート37をお送りいたします。どうぞゆっくり聞いていってください。第1話、隣のおじさん。昔母上と私目が台所でくだらない話をしてました。何の話か忘れたけどかなり盛り上がってて、夜もかなり更けて10時は過ぎていたと思います。そしたら急に台所の引き戸がガラガラっと音を立てて開き、近所のおじさんが立っていました。母上と私は固まってしまっておじさんを凝視したまま。母上と私は固まってしまっておじさんを凝視したまま。おじさん、葬式はここか。などと意味不明なことをおっしゃり、キョロキョロ見回して帰っていきました。数日後おじさんに会った母上はどうしたのか聞いてみた。おじさん全くそのことには記憶がないようだった。寝ぼけたのか狐か狸に化かされたのか、それとも何かの暗示か、などと少しの間だったけど、我が家では口パニックに陥っていました。第2話、首。あれは、もう2、3年前のことかな。旅行に行った時のお話なんだが、仲の良い友達と数人で山陰のある温泉へ行った時のことでした。寺や神社など、観光スポットをガイドを見ながらいろんなところに見物に行った。一人の友人が、おい、お前の弟今年受験だからお参りしとけ。と言ったので、私はところ構わずお参りをしました。水子地蔵から七福神まで、もうむちゃくちゃなお参りをしました。中にはちょっと怪しいと思われるところもありました。そしてその夜、旅館に泊まり温泉に入って友達と話していました。昼間の疲れもありましたが、友達との話も弾んで床に着いたのはもう、夜中もかなり過ぎたあたりでした。床に入った途端に睡魔に襲われて、すぐに深い眠りについてしまいました。眠りについていたのですが、夢を見たのをはっきり覚えています。その夢は、私はその旅館の廊下に一人ポツンと立っていました。その時、周りには何もなく遠い目線の先に、何か青く光っているものがあったのを覚えています。その青く光ったものがすごい勢いでこっちに向かってきました。その光がだんだんとはっきり見えてきたと思ったら、それは落ち武者のようなザンバラ髪の男の首が、すごい形相でこっちに向かってきていたのです。私はその場で固まってしまい動くことすらできませんでした。そしてその首が私の体を通り抜けた瞬間、体中に電気が走ったようになって、一瞬だけ金縛りのような状態になってしまいました。その瞬間、目が覚めてバッと起き上がると、友達全員が一緒に起きました。そして、今あった出来事を話すと友達全員も、その首だけの落ち武者が自分の体を通り抜けたと言って、金縛りにあったというのです。そして、時計を見てみると明け方の4時前でまだ外も真っ暗でした。私たちは目が覚めてしまい、そのまま朝飯まで起きていました。朝飯が終わり、旅館を後にして帰途に着きました。そして、
電車の中で友達の一人がこんな話を始めました。あの夢見ただろ。あの時、俺が最初に目を覚ましたんだ。その時、お前、もう一人の友達、が上ごと言ってたんだよ。どんなこと言ってたんだ。痛い、痛い、痛いって連呼してたんだぜ。その、痛いという声はかなり大きかったらしく、その友達の声なのか、というくらい低いような何か別人のような声だったそうです。怖くなって友達はお祓いに行った方がいいのかなぁ、と言っていました。そして、家についてお土産で買ってきたお守りを出した瞬間、ゾッとしました。買ってきたお守りが全部ぐちゃぐちゃになっていたのです。友達に電話をしてみると、他の友達のお守りもめちゃくちゃになっていたそうです。その、うなされていた友達だけはお守りを買っていませんでした。でも、その後は何もないので大丈夫だと思います。第2話、東南アジアでの恐怖。去年の話です。私は夏休みに東南アジアの島に友達4人と海外旅行に行きました。そこではコテージに泊まり、2人ずつ2部屋に分かれました。何日か目の夜、私はなかなか眠れなくて夜中に目が覚めてしまい、電気を消した暗闇の部屋のベッドの上で目を開けてました。頭の中は半分起きて半分寝てるって感じで、ぼんやりと天井を眺めてました。しばらくすると目が暗闇に慣れていたので、薄ぼんやりと周りが見えてました。すると、部屋の隅に何か気配を感じました。気配というか、何かが微妙に動いてるのを感じました。私は、なんだろう、と思い、ベッドに横になった状態でその隅に目を向けました。するとそこには全裸で体育座りをしてる、男の子の影が見えるんです。なんとなく、その影を見た限り、まだ小学校低学年くらいの小さな子供だと感じました。でもその時は私が半起き状態ということもあって、大して驚きもせず、なんで私たちの部屋に子供が、って感じでした。それで私はベッドから起きて、ゆっくりその子供の影に近づいていきました。手が届くくらいまでその子供に近づいた瞬間、その子は急に床に腹ばいになってほふく前進のような格好で、すごい速さで床を這うようにしてバスルームのドアを開いて入っていきました。それを見た私は、半分眠たい状態から一気に目が覚めました。もう怖くなって急いで部屋の電気を全部つけて、隣のベッドで寝てる友達を起こしました。でもこの友達が、体を揺すっても何してもシーツに潜ったまま全く起きる気配がありません。私は、部屋に怪しい人が侵入してるんだったらやばい。と思い、なぜかテレビのリモコンを手に取りました。後で考えてみると、もしもの時に備えて、それを武器にしようとしたんじゃないかと思います。そして恐る恐るバスルームの電気をつけて、そーっと中を覗いてみました。でもそこには誰もいませんでした。私が、今の何だったの？って思ったその瞬間、
突然部屋の電話が鳴り出しました。その音にびっくりした私は、心臓をドキドキさせながらも急いで電話に出ました。でも受話器の向こうからは何も聞こえてきません。私が、ハロー、ハロー、って言っても、何も聞こえてきませんでした。それで電話を切ろうと思ったとき、食べる、っていう声が一言だけ聞こえました。その声はまだ幼い声で、明らかに子供の声でした。でもかなり焦っていたので、それが日本人なのか外国の人なのか判断できませんでした。私は焦って受話器を耳から離し、乱暴に電話を切りました。もう完全に怖くなって、寝るのも怖くなり、その日は電気をつけっぱなしで、NHK の BS 放送を朝まで見てました。次の日の朝、隣で寝てた友達が起きたので、私は昨夜のことを全部話しました。その友達は、マジで、怖いじゃん、程度のリアクションでした。それで別の部屋の友達にも話しても、あんた夢見てたんだよきっと、と言って、夢落ちで片付けようとしてました。確かに私はその子供の顔をはっきりと見てないし、寝ぼけてたかもしれません。でも電話が鳴った時は完全に起きてたし、電話の、食べる。って子供の声もはっきりと聞きました。最後に、やっぱり気持ち悪いので、そのコテージのフロントに行ってオペレーターに、あの夜のあの時間、私たちの部屋に誰かからの電話をつないだか聞いてみました。でも、電話をつないだ記録は残ってません、と言われました。怖くなかったらごめんなさい。でもこれって本当に実体験なんですよ。第3話。狐の仕業。俺のお袋の話。お袋が親父と結婚したての頃、うちには、マサエさん、というお手伝いさんがいたらしい。とは言っても近所の人を雇ってたそうだが、田舎の家だったので、台所から土間に通じる小さな勝手口がある。ある晩、晩ご飯の洗い物も終わって、彼女がグラグラに煮えたお湯をその勝手口から外に向かって思い切り捨てたところ、一匹の狐が餌を探しに山から降りて勝手口まで来ていて、その狐の後ろ足にぶっかかってしまった。狐はギャーギャー泣きながら裏山に逃げていった。彼女は、あらあら、かわいそうなことをしたわねー。とその狐に同情したものの、月日が経つにつれてそのうちすっかり忘れてしまった。数ヶ月後、その日は月が見事に明るく輝いている晩だった。彼女が台所で洗い物をしていると勝手口の方から、マサエさん。マサエさん。今にいたお袋たちには、マサエさんが誰かと話をしている声が聞こえてた。はいはい、今行きますからねー。それから彼女が勝手口から表に出て行った気配はわかったらしいが、そのまま一晩、彼女が帰ってこなくなるとは誰も思いもしなかったそうだ。翌日近所の人が総出で探したところ、裏山にある木が生い茂ったところで、木から伸びた鶴に首を引っ掛けて死んでいた。それから俺のお袋は、必ず沸かした湯は水で冷まして捨てるようにな
った。第4は、人生。私が12の時、両親が他界した。私には3つ年下の弟がいたのだが、それぞれ別々の親戚に引き取られた。1ヶ月も経たないうちに親戚の私に対する態度は冷たくなり、私は高校進学を諦め、工場に就職し一人暮らしを始めた。私が17になると同時に弟を呼び、二人で暮らした。弟には世間並みの生活を送らせてやりたいと思い、昼は工場、夜は水商売でなんとか弟を高校に入れることができた。それから3年、弟は高校を卒業し、東京で働くといい、上京した。私は夜の仕事を辞め、近所のスーパーで働くことにした。スーパーの社員さんはいい人ばかりで働きがいがあった。パートの人たちとも仲良くなれて毎日が楽しかった。職場で恋人もできた。今までの人生で恋愛や遊びなど経験がなかったので、毎日がとても新鮮だった。ある日、出勤時に急いでいた私は、不注意で車にはねられた。私は車に乗り上げ、そのまま20メートルほど飛ばされた。その瞬間、噂通り今までの人生が走馬灯のように駆け巡った。気がつけば病院だった。病院のベッドで私は考えた。人には幸せ、不幸せの量が決まっているんじゃないかって。私が恋人を作ったり、職場の人と楽しく遊んだりしたから、罰が当たったんじゃないかって。幸い、右腕が折れただけでしたが、いろいろ検査をしてもらって、肝臓に障害が見つかり、それで検査入院することになりました。入院生活を送っていたある夜、消灯後なかなか眠れず、いろいろと考えていました。私は何のために生まれてきたんだろう。こんな辛い人生なら生まれてきたくなかった。そう考えながら横になっていると、ふと背後に気配を感じました。看護婦さんかな、と思い、慌てて涙を拭き、振り向くと、そこには両親がいました。私はびっくりして声を出すことができなくて、夢でも見ているのかと。すると母が私の頭を優しく撫でながら、ごめんね。ごめんね。と繰り返し言いました。その横で父は悲しそうな顔で私を見ていました。私は懐かしさと今まで耐えてきた色々な辛さが一気に爆発して、大泣きして母の腰に抱きすがりました。ふと気がつくと、そこには誰もいなかったのですが、母に撫でてもらった感触、母の香りは鮮明に残っていました。今では一児の母となり、幸せな毎日を送っています。もし、我が子が、あの日の私のようなことを言えば、私はとても悲しいです。きっと私の両親も私がくよくよしているのを見て、とても悲しくなり、私を慰めに来てくれたのだと思います。第5は、寄ってきた。友人 S がいて、S の家で男8人で飲むことになった。8畳半ほどの広さにこたつやら仏壇がある和室が会場になった。
そこにこたつの一辺に二人ずつ、八人が座ったがこたつがでかいため若干狭い。特に自分の席は、20センチ後ろがすぐ20になった障子と窓ガラスですごく狭い。ただ酒が入り盛り上がってくれば狭さは全然気にならなかった。その日早い時間から集まっていたのもあって、日付が変わった頃には話題も減ってきた。飽きてきた自分は、じゃあ怖い話しようぜ、と切り出した。テレビも消し明かりは豆電球の一つにし、怖い話を始めた。一人ずつ順番で話していたが案外話は尽きないもので、気づくと2時間半が経ち、3時になっていた。この時間になるとさすがに数人が眠気を訴えてきたため、あといくつか話したら寝ようということになった。ある日知らない人が訪ねてきて、玄関の前で何も言わず立ったままでいた。その人は無言の代わりに質問の返事が、イエスなら1回、ノーなら0回ノックで返事を返してきた。いくつか質問を繰り返した末、あなたはこの世の存在ではないのか、と質問すると、壁から天井、部屋中が激しくノックされる。という話を友達がした。この話はみんなよく聞くらしく反応は薄く、すぐに次の人の番になった。今思えば、この時の反応がこの後起こったことの原因だったのかもしれない。次は自分の番だった。自分は10年以上前の夏の深夜、山形の山奥にあるペンション地域に狂った女が現れ、一晩中叫び走り続けた挙句、翌朝近くの森にて原因不明の変死を遂げていた。という実際に知り合いが体験した話をした。事件はその直後に起きた。自分が、変死を遂げていたんだ。と言い終わった瞬間、自分の真後ろにある窓ガラスが、ガチャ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 とものすごい音で鳴り出したのだ。そしてその音は近づいてきた。バチャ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 と窓ガラスと一緒に、今度は障子が音を立て始めたのだ。薄暗い部屋で鳴り響く障子と窓ガラス。自分は驚きと恐怖で頭が真っ白になっていた。どうしても真後ろで起こっている事態を怪奇なものとして認めるのが嫌だった自分は、強がって振る舞おうとした。しかしその瞬間、どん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 、どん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 、全員悲鳴を上げた。なんと部屋中の壁からものすごい音が聞こえ、それと共に揺れ出したのだ。例えると、壊れて映らなくなったブラウン管テレビを思いっきり叩くような音だった。全員が言葉を失った。自分は失神寸前だった。最初の窓ガラスの音から15秒ほどして、音と揺れは止んだ。すぐテレビをつけるも地震速報はなかった。規模の大きさや S の性格からして、S の仕込みではないことは明らかだった。例を信じない友達含め全員が、気のせいじゃなく確実に何かが起きていた、と意見が一致した。これが起きるまでは自分もただの怪談が好きなだけだったが、これを機に心霊とか怪奇現象を信じるようになりました。第6話、はしゃぎすぎ。非常にありがちな話で、
オチもすぐ見えると思いますが、昨年あった出来事書きますね。大学のサークルで仲良かった男女5、6名くらいで卒業後もよく旅行に行っている。配偶者も連れてきたりする人もいて、結構大所帯になる。泊まるときは、既婚未婚関係なく、男と女で別の部屋を取って寝る。女のうちの一人、A 子とします。が大学時代から、お空がもうすぐ雨って言ってる、とか、学食の端に小さい女の子の霊がいるよね、とかいう人で、旅館の部屋に着くと必ず、いる。子供の霊が、とやらかす。霊によって宿に入った途端、寒気がする。頭が痛い。ここの霊は力が強い、貧血のようにふらつきへたり込む。と大げさにやった。でも、本当に毎回のことなので、大学時代からの友人は誰も相手にはしない。ただ、今回は、二人、A 子の悪癖を知らない女性が参加してた、B 子さんと C 子さん。B 子さんも A 子と同じ系統の人らしく、確かにいる。でもそんなに騒いだらダメよ。霊が集まってきちゃうでしょ。ああ、そこにも来てる。と一緒に騒ぎ始めた。こちらはもううんざりで、お茶入れてお茶菓子食べつつ、ええー、怖いねえ、なんてやってた。A 子と B 子はまるで張り合うかのように、ここにいる。あそこにいる。窓に恨めしそうに張り付いている。などとひとしきり大騒ぎをした。そして、最後に二人で、でも、騒ぐと寄ってきちゃうからダメだよねー。霊ってそういうもの、などと締めくくった。そこで、それまでずっと黙っていた C 子さんがぼそりと、もう遅いです。いくらなんでも調子に乗りすぎだと思います。と言った。さらに、真剣な顔で A 子と B 子さんに、小さなお守りでいいからしばらく身につけた方がいいという。A 子たちはなんとなくムッとしたような顔で、今ここにいた子たち、霊のこと、はフレンドリーだし。恨みのあるような子も私たちが説得したんだから大丈夫などと C 子にまくし立て、C 子はそのまま、わかりました、と黙った。その後、旅行は楽しく終えることができたけれど、東京に戻ってから1ヶ月ほどの間に、A 子はアキレス腱断裂、B 子は鎖骨骨折という大怪我をした。C 子が言うには、確かに霊が見えたけれど、ただいるだけで悪さをするような感じではなかった。二人でふざけて、いるいる見える見えるなんてやらかしたせいで、怒らせてしまったから、お守り買ってねと言ったのに、とのこと。これに懲りてなんちゃって霊能者はやめてくれるといいんだけどと最後に付け加えてた。第7話、夜中の墓地で。先週のことだな。夜中に腹減ったんで近所のコンビニまで買い物に行ったん。うちは群馬の田舎の方、妙義山の近く、なんで車で行ったんよ。車で走ってると、お寺が見えてきた。その寺の横は墓地になってて、夜中なんでめっちゃ暗かったのさ。あんま気にしないでお寺の前を通過したとき、墓地からちょっと明かりが見えた。懐中電灯から漏れる明かりみたいな、そんな感じ。
夏休みだし近所のガキが肝試しでもしてんのか、くらいに思って、俺はそのまま走って行ったわけ。それでコンビニでパンとジュースを買って、帰りも同じ道を通って帰った。で、やっぱ帰りもお寺の前を通った。ほんだらまだ墓地んとこに明かりが見えるのさ。でもさっきと明かりが微妙に違うことに気づいた俺。なんか青っぽい。そしてその青がちと薄い。怖かったが気になって車止めて壁の上からちょいと墓地を覗いてみたんよ。そしたらそこにゃどっかのババアの後ろ姿が。ババア、地面に座って、お経みたいなわけわからん何かをブツブツ言ってるん。で急に振り向いて俺の方見やがった。ババアはニタニタしながら立ち上がろうとしたん。マジビビった俺。超怖えよババア。速攻車に乗って逃げるように家に帰ったよ。あのババア夜中に墓地で何やってたんだ？ちなみに青っぽい明かりは何なのか確認できなかったなぁ。第8話、一人暮らしのおじいちゃん。家の近所に、一人暮らししていたおじいさんの話。息子夫婦と折り合いが悪かったそうで、若夫婦が家を出て行きました。それからおじいさんは一人寂しく大きな家に住んでいました。私はその頃、小学生で塾に通っていました。いつもその家の前を夕方7時ごろ通っていました。その日もいつものようにその家を通ると、ニヤニヤ笑ったおじいさんが何も言うわけでもなく、道の隅に立って私を見ていました。幼いながらも、このおじいちゃん怖い、普通じゃない。と感じた私は走って家に帰りました。家で母にその話をすると、あのおじいちゃんかわいそうに、一人になったら寂しくなっちゃったのかもね。〇〇さん、近所のおばさん、のおうちに、夜になると玄関のドアをどんどん叩いて、何か言ってるらしいの。塾は今度から迎えに行くね。そう言われました。その次の日です。おじいちゃんが首をつっているのが発見されたのは、その日も暑い夏でした。車庫の中で亡くなっていたそうです。状態から4、5日は経っているだろうと大人たちが話しているのを聞きました。では、私が見たおじいちゃんは、近所のおばさんの玄関を叩くおじいさんは一体。それから母はそのことには触れませんでしたが、私のいろんなものが見えるから夜は電気をつけて寝ていい。という願いをすんなり聞いてくれるようになりました。ごめんね。つけて寝ていいよ。と。第9話、殺人受けたまわります。もう数年前のことですけど、渋谷の田園都市線、当時は新玉川線の改札抜けたところにあるトイレのドアの裏側に、殺人受けたまわります。って貼り紙が貼ってありました。刺殺丸10万円、撲殺丸10万円、毒殺丸10万円って書いてありました。あと絵が書いてあって、暗い森の中に小さな女の子が体重のそばに座って、針が曲がった時計とか黒い大きい手とかありました。実際に電話番号も書いてあったんですけど、怖くてかけてないので確認はできませんでした。
次の日学校に持って行こうと思って、その張り紙を剥がしたんですけど、持ってるのも怖くて途中で捨てました。私が見たのは渋谷ですけど、この張り紙のこと何か知ってる人いますか？絵がめちゃくちゃ怖かったです。第10は、怖い、交際縁。友達の家に泊まった時にコンタクトのケース忘れちゃって、つけたまま寝たことがあった。起きたら超目が痛くて眼科行ったら、交際縁、とのこと。症状はとにかく光を見ると目が痛い。目開けれないからすることもないし、音楽聴きながらベッドで寝ちゃった。で夜中の3時ごろ、目を覚ます。電気のついてない窓から入る月明かりだけの室内がやけにはっきり見えるあれ。なんだこれと思ってカーテンを閉めても、まだはっきり見える。瞳孔が開いてて暗闇でも目が見えるようになったみたい。妙に面白くて、真っ暗な家中を歩き回った。映画とかで見る暗視ゴーグルって言えばわかりやすいか。誰かに教えるにしてもみんな寝てるしなぁと思って、明るいうちに入れなかった風呂に行くことに。真っ暗な風呂場で服脱いで暗いままシャワー。ずっとこのままなら困るけど面白いだろうなぁとシャンプーしてたら妙なもの見つけた。目の前の鏡に何か映ってる。暗闇。風呂場。背後。あとはわかるな。って頭の中が真っ白に。リングや呪音ですっかりおなじみの髪の長いお姉さんが肩越しにこっち見てた。人間、暗闇だと大きな声出せないのか。目を合わせないように必死に頭流して、体濡れたまま無言で部屋に戻った。結局眼帯して目薬まめにやってたら一週間もせずに治ったけど、眼科の先生が、交際縁は怖いですよ。ちゃんと治しましょうね。って言ったのが忘れられない。マジで怖いですよ。お前らも気をつけてくだちぃ。第11は、ブヨブヨしたものと移動する線抜き。私にとってかなり怖い実体験です。私の母の実家が青森県にあるので、夏休みは8月の14日から1週間ほど。家族で里帰りをするのが毎年の恒例でした。5年ほど前生まれて初めて私は下北半島というところに行きました。そこにも親の親戚が住んでいてその人に会いに行ったのですが、夜は海の近くのペンションに家族で泊まりました。次の日は近くにある入り江に兄と妹と母と出かけました。結構急な坂の下にあった入り江は、人も少なくとても綺麗でした。私が海に入ろうかと思うと、先に入っていた兄が何か慌てた様子で海から上がってきました。何かブヨブヨしたもの踏んだ？結構でかいしぬめぬめしてて気持ち悪い。ここはやめといた方がいい。母はタコか何かだと言っていましたが、周りには人もいなくなっていて、何か薄気味が悪いので結局親戚と、もう少し離れた海で遊ぶことになりました。それでその夏の青森県への帰省は終わりました。でも帰りの車の中に妙なものがありました。それは例のペンションの台所にあった栓抜きでした。瓶の飲み物なんて誰も飲んでないし、
誰もいじった覚えはありませんでした。変だなぁ。と思いながらも、まあ栓抜きはそのままにされてました。しばらくして2年ほど前の冬にこちらに働きに来ていたおじが青森に帰るので車を貸しました。何事もなく帰ってきたのですが一つだけおかしい点がありました。栓抜きがなくなっていました。おじは栓抜きがあったことすら知りませんし、後部座席のポケットに入ってたものを誰かがいじったとも思えません。でも半月ほどした後栓抜きのありかがすぐにわかりました。車を借りたおじが後に買った新車の後部座席のポケットに入っていました。おじが新車の掃除をしていた時に見つけたそうです。それでもその時は気味が悪い程度で済まされていました。おじがその新車で青森に帰省した時のことです。また誰がいじったわけでもないのに栓抜きはなくなりました。それからしばらく栓抜きの行方はわからなくなりました。その年の大晦日に私の家に、母の実家から電話がかかってきました。〇〇、母の名前、が言ってた栓抜きだけど、パパ、母の父、のお仏壇の奥から出てきたんだけど、どうしたらいいと思う？母はそれを聞いた時のことを忘れませんでした。電話をしながら不意に見たパパ、母の父の写真立てが黒く濁った後に、ビキビキとひびを入れて割れてしまったらしいです。今栓抜きは母の父の仏壇に備えてあります。でもまたいつか移動するかもしれません。長くてすいません。栓抜きの話の補足になります。例のペンションに私の叔母が友人と泊まったらしいのですが、その後に聞いた話です。例のペンションの近くには崖があったのですが、そこは有名な自殺の名所だったらしいです。私たちの泊まる前日にも学生が自殺していました。それ以外にも何人かの遺体は行方不明だったらしいです。夜なるとその見つかってない死体が、崖を登って例のペンションにやってくるので、そこでは毎晩夜は永遠とお経を流し続けているそうです。そして兄が海に入った時に踏んだものは、水を吸ってぶよぶよに膨らんだ死体だったかもしれない可能性が高いのです。私たちがそこを去った後、ちょうどその入り江に死体が流れ着いたそうです。水を吸ってぶよぶよに膨らんで体液で表面がぬめぬめした死体でしたが、一部分が踏まれたみたいにくぼんでいたそうです。そして入り江には私たちの他にも数人の人がいたはずなのですが、そのペンションにその日泊まっていたのは私たちだけでしたし、地元の人はそこに近づかないらしいです。もしかしたらその人たちも打ち上げられていない死体なのかもしれません。第12話、鳳凰。今日仕事から帰ってくると、妻が奇妙な体験を話してくれました。今日の午後、妻は昼寝をしていました。家には妻一人です。高校野球の試合のテレビ中継をつけたまま、リビングの隣の和室に布団を敷いて寝ていたそうです。ふと目が覚めると、リビングにあるパソコンの画面が目に入りました。黒い、液晶の画面。その画面に、
鳳凰の形をした鳥の影のようなものが映っているのです。本来黒いはずの画面が、紺色になっており、その中に鳥の形をしたものが羽ばたいています。それはすぐに情報へ飛んでいったかと思うと、すぐに別の鳥、やはり鳳凰の形をした影が現れ、同じように羽ばたいて飛んでいきました。妻は、あれ、パソコンつけっぱなしやったっけ？旦那が新しいスクリーンセーバーでも仕込んだんかいな。と夢うつつに思いながらも、また眠りに落ちました。妻は起きるとすぐに、そのパソコンの電源が入っていないかどうか確かめましたが、パソコンはもちろん、OA タップの電源もオフになっていたそうです。怖くもなんともないかもしれませんが、不思議な話だったので書き込みました。第13話、おまわりさん。ついこの前、俺の友達が体験した話を、スレタイに会うといいのだが、長文なのでご注意を。俺の友人イコール N タが、今年のお盆に出社した時のこと。そこの会社は盆休みってやつがなくて、それぞれ交代で休みを取るんだそうだ。15日。その日は N タの他に2人しか出社していなかった。大抵そういう日に限って面倒ごとってのは起こるものだ。案の定、定時間際になって電話がかかってきた。N タは管理系の部署で、めったに苦情なんて来ないんだが、その電話の相手はものすごく怒っていて、今すぐ対応しないと収まらないようだったので、仕方なく残業することにした。他の部署も、定時を過ぎると10分もしないうちに皆帰ってしまったが、静かな分集中できたので、19時にはほとんど片付いた。そこで、買っておいた弁当を食い、少し休憩してから続きにかかった。と、再開して20分くらいすると、トイレに行きたくなり、個室へ入った。用は足したのだが、いまいちすっきりしないので、そのまま少しぼーっとしていると、ふとトイレの階段を思い出してしまった。よくある、入り口から順にドアを開けてきて、最後に自分の個室を上から覗く何者か、の話だ。Nタはちょっとビビって、扉の上を見た。何もいない？当然だ。ほっとして身支度を整え、個室を出ようとドアに向き直ったとき、Nタは見た。内側の鍵の上部、ドアの隙間の向こうに、何者かの目を。正面から隙間を見ると、ドアの向こうが見えるのは、ほとんどの人が知っていると思う。そこに、目。それもまつげまで見えるほどのものすごい至近距離だった。あまりの恐怖に全身が総けだち、なんとかその目から隠れようと、腸外側の壁に張り付いた。そして、一体何がいるのかと、ドアの下を見た。それだけ近くにいるのに、靴も、影すら見えない。そういえば、目は見たのに、顔の印象がない。そもそも、誰かが入ってきたらトイレ入り口のドアが開閉する音が聞こえるはずだ。Nタは聞いた記憶がない。考えれば考えるほど、ドアの外にいるのは人ではないように思える。どうしていいのかわからずそのまま震えていると、
足音が聞こえた。時計を見ると、21時。警備員の見回りだ。もちろん、トイレも見る。前を通った時、ドアの下に影が差した。窓が開いていたのか、閉める音がする。戻ってくると、ノックされ声をかけられた。まだ残業するなら、申請書出してください。のんびりしたその声に気が緩み、声を返した。警備員さんですか？そうですよ。そこ、何もいませんよね。私以外、誰もいないですよ。そう言われて、いなくなる前にと急いで外に出た。どうしたんですか？顔が真っ青ですよ。そう言われて、鏡を見ると、本当にひどい顔色だった。ふと、さっきのは、鏡にでも映った自分なんじゃないだろうかと考えたが、そんなはずはない。ドアの正面には壁しかない。Nタは、警備員に聞いた。トイレの中、僕の他に誰もいなかったですよね。はい。そもそも、このフロアには他に誰もいませんよ。その言葉にゾッとした。背筋を嫌な汗が伝え落ちる。あんまりしつこく、何かいなかったか、と聞くので、警備員の方が何がいたのか聞き返してきたが、Nタは適当にあしらい、残りの仕事もそこそこに、急いで帰宅した。その週の週末、Nタは彼女のエスミと一緒に、共通の友人、オオタクを訪ねた。オオケは、夫婦と5歳になる男の子がいる。その日も5人で盛り上がり、途中で奥さんがお茶を入れ直してくれたのだが、男の子が妙なことを言った。お母さん、お茶が一つ足りないよ。みんながテーブルの上を見るが、カップはちゃんと5個あった。A ちゃん、ちゃんとみんなの分あるわよ。ほら、1、2、3、4、5。ね。一つずつ奥さんが指を指して数えたが、A ちゃんが納得しない。だって、6人いるよ。A ちゃん以外、奇妙な顔をしていた。A ちゃん、誰が、足りないの？奥さんが、恐る恐る聞くと、おまわりさん。え。お兄ちゃんとお姉ちゃんの間に、もう一人いるよ。Nタとエスミは顔を見合わせ、恐る恐る、振り返った。しかしそこにあったのは、今まで二人が寄りかかっていた、壁。おまわりさんが、いるの。うん、青色の洋服を着たおまわりさんだよ。みんなが疑わしげに聞くので、A ちゃんは向きになっていった。お兄ちゃんとお姉ちゃんと一緒に僕ん家に来たんだよ。エスタはなんだか嫌な感じがしていた。彼女と二人でオーケに来たのだ。他に誰も一緒にはいない。気持ち悪いながらも、子供の言うことだから、と一緒に食事をし、オーケを後にした。次の日、ようやくNタは思い出した。人間の警備員が来ていたのは、去年の暮れまでだったことを。今では機械警備に変わり、人間は、誰も巡回していないことを。そして、警備員の制服は、おまわりさんとよく似ていることを。第14話、列車。高校3年の夏、仲の良かった友人と意味もなく、
自転車で100キロほど離れた海まで旅行と称して出かけた時のこと。行き当たりばったりで金もないので、ある夜を片田舎の駅で過ごすことにした。駅の前にあるベンチで寝るんだが、この時までこんなに苦痛だとは思わなかった。背中は痛いし、動けないし、しかも蚊が多い。耳の周りをプンプン飛び回ってゆっくり寝られる状態じゃなかった。しかし、自転車を漕いでいるのと海で遊んでいるのとで、かなり疲れており、駅から移動する気力もないため、新聞紙をかぶって無理やり寝ようとしていた。どのくらい経ったのかはわからないが、周りが妙に寒く感じるのと同時に、蚊の葉音も消え、駅の改札の前にある街灯が出す、ブーンという音しか聞こえなくなっていた。寝ぼけていたので、蚊も寝たのかと思った記憶があるが、その後、なんだか焦げ臭い匂いが漂ってきた。こんな時間に焚き火、かと思ったが、駅前で焚き火をしているわけでもなく、当然火事でもない。そんなに驚くことでもなかったのだが、周りの静けさと匂いのせいで少し怖くなり、友人を起こそうと思ったが、彼はすっかり熟睡しているようで、小さい声では起きる気配もない。自分も体が痛い、疲れで、ため、ベンチから起き上がるのが面倒くさく、気にしないようにもう一度寝ようと思って頭を横にした。おそらく一分くらい経ったかと思った頃、遠くの方からかすかに列車の走る音が聞こえてきた。もうすでに夜中を過ぎているこの時間に列車、と、不思議に思ったが、工事やら何やらで夜中に列車が走ることもあろうかと思ったが、どうやらこの駅で列車が止まるような感じらしい。よくよく考えると、この列車の音はかなり遠くの音のようで、聞こえてはいるんだがなんだか霞がかかったように聞こえている。ここの駅は小さな改札があるだけなので、本当に列車が来ればかなり大きな音が聞こえるはずだった。この時、背筋に寒気を覚えて、友人をどうしても起こさなければと思ったが、列車が停止して、ように思えた。音が静かになった瞬間、今度は寝ているベンチのすぐ近くから人の足音とささやき声が聞こえてきた。何を話しているのかはボソボソという音からは聞き取れなかったが、雰囲気的には楽しい話ではないらしい。足音も歩くというよりは、足を引きずるといった方が的確なものだった。本当のところは飛び起きて逃げ出したい心境だったが、かぶっている新聞紙をちょっと上げて、足音のする方向に目をやってみた。すると、列をなして、数十名とおぼしき人が、列車の方へと歩いていくのが見えた。人といってもちょうど膝上くらいから透き通っているような感じで、新聞紙を退けてみたところで上半身は見えないのが、一目瞭然だった。とんでもないものを見てしまったと思ったが、恐怖で身動きできないのと、逆に顔を隠すと周りで何が起こっているのかわからなくなるので、とりあえず身動きせずに観察していたが、どうやらこの足音の主たちはみんな男のようで、汚れた革のブーツのような靴、薄い茶色のズボンを履いていた。また、それぞれ荷物、を持っているようで、
大きな麻袋や風呂敷のようなものが時折目についた。何分かが過ぎて、最後とおぼしき人が目の前を通り過ぎたと同時くらいに、列車が動き出す音が聞こえ、列車の音が遠ざかるとともに、周りの状況も元に戻っていくようだった。耳には周りの虫たちの声や、遠くの車が走る音が聞こえ始め、焦げ臭さもいつの間にかなくなっていた。しばらく新聞紙を半分かぶったままの状態だったが、蚊が再び耳の周りで歯音を響かせ始めたところで我に帰り、そばのベンチで寝ている友人を起こしに行った。当然、友人は今までの匂いや列車の音、足音などは一切知らず、説明してもはぁといった感じで、まともには取り合ってくれなかった。翌朝、地元の人にそれとなく話を聞いてみたが、特にその地域で変わった事件や歴史があるわけでもなく、どう考えてもその駅と体験した事象とが結びつかない。ただ、あの時感じた雰囲気では、戦時中もしくは戦後の兵隊たちの隊列のような感じがしたのだが、ひょっとしたら列車のレールに沿って常に移動しているのかもしれない。本日の会談は以上でございます。またお会いいたしましょう。